海の始まり、スノーマン目黒蓮、大竹しのぶに伝えていた言葉が役柄とリンク、蓮くんは父親になろうとしていた。女優の大竹しのぶが23日、自身のインスタグラムを更新。同日、最終回を迎えたフジテレビ系月9ドラマ、海の始まりで共演したスノーマンの目黒蓮についてや作品への思いを明かした。大竹は、目黒と泉谷と撮影した写真を投稿。最終回を迎えた本作を見守ってくれた視聴者に感謝を伝え、娘を早くに亡くすという難しい役柄については、なかなか難しい役柄で、ちょっと悩んだりしましたと明かし、その都度いろいろ話したりしながらやってきました。そこにあるのは水木と海への愛だけを考えて、と綴った。また、共演シーンが多かった目黒と泉谷については、夏希が蓮くんで、海ちゃんが星名ちゃんで、本当に良かったと大竹。